その歌番組っていうのは自分も歌を出したから。そうなんです。あ、そうなの。あの歌っていうのは、何がきっかけでいきなり入ってっていうかデビューしてすぐだった？いや、全然デビューして結構4年とか。そんななんだ。はい。でもあのごめん、デビューして芸能の仕事っていうのはすぐだった、はい、あ、デビューしてやっぱ4年ぐらい。そっからなんだ。はい。だからデビュー、それまではプロレスだけだったの？プロレスだけです、プロレスだけです。全然もう本当にいつ潰れてもいいような雰囲気の会社の中でその4年っていう時は、社長さんも変わらず。いや、ちょこちょこ変わってますね、はい、変わって、そっからじゃあ誰かに変わってから芸能の仕事が入るようになったんだ、はい、そうですね。何回か変わって、うん、それこそ本当に給料も出なくなってとか、うんうん、そういう時代があった後の QT、はい、売れなんだ、うん、もう初めから売れてるったのかと思っちゃってた。全然もう、ね、本当に地方行ってもお客さんいないし、うん、選手の方が多いんじゃないかっていう時もあったし、うん、はい、でもじゃあその時を経験しているから、はい、そっから芸能で売れるのもやっぱ嬉しかったよね。やっぱりなんか、うん、忙しいっていうのが嬉しかったというか、うんうん、まあ売れてない時も毎日練習があるから忙しいんですけども、うん、練習をそんなに何十時間もやるわけじゃないので、うんうんうん、やっぱり忙しいとなんか頑張ろうって気にもなれるし、うん、で、まあ、まだ若かったので、ね、あの体力もあるし、うん、やっぱまだ夢も見てる、うん、やっぱ、うん、あの武道館で試合がしたいとか、うん、沖縄で試合がしたいとか、うん、そういう夢もあったので、うん、まあ、忙しいっていうだけでなんか嬉しかった、うん、がむしゃらの時は良かったんですけど、うん、やっぱだんだんなんかその芸能も忙しくて、でだんだんプロレスもなんか自分の中でおろそかになってるなっていうのも感じてくるし、うんうんうん、その時が一番ちょっと辛かったというか、はい、あのプロレスだけ頑張ってつらつらやっぱだんだんこう差が出てきちゃったりとかっていうのも感じたりとかして、はい、うんうん、そも感じますし、やっぱり雰囲気的にもなんか、うん、あ、私打てるよなって思う時もあったし、でもなんか仕事は全然、うん、あのいつも変わらず仕事はいっぱい入ってくるので、うん、そっちもやらなくちゃいけないし、うん、まあ、そういう時が一番なんか私このままでいいのかなって思った時もありましたね、うん、でも辞めるのは嫌だな、嫌だって、うん、絶対辞めないっていう、うん、そのジャパンの一期生の中でもやっぱり浮いてるなっていうふうに感じちゃった時っていうのは、はい、相談とかってどうしてたの？結構私関西千恵ちゃんとか、うん、あと彩ちゃんとかに、うん、やっぱりなんとなくあの同期だからね。はい、そうです、同期なんです、うん、ポソッと、うん、そしたら、まあ、もうやるもんなとか、まあ、なるようにしかならないというか、うん、まあ、さえちゃんとかをやったら仕事やあの行きたくないって言った方がいい、うん、言ってもいいんじゃないのみたいな感じで言ってたんですけど、うん、でもなんかまだそういう仕事をしたばっかりですし、そんなわがままも言えないなっていうのもあったので、うんうんうん、なんとなく誰に言っていいのかもわからないし、うんうん、多分相談したところで、うん、なんかやっぱ自分も傷つきたくないなっていうのもあったので、うん、きっとどっかで、だからね、誰に相談していいのかもよくわからなかったけど、ね、でもたまたまというか、まあ結構さえちゃんとか結構、うん、パサッと、うん、なんか親身にはすごいなってくれてはいるんだけど、うん、なんか言葉とかもさらっと言ってくれるので、うんうん、そうだよね、うん、なんかさ助けてもくれ、選ぶのもさ大変だよね、なんかもしもさ、ま、間違えちゃったらでもきっと若かったっていうのもありますよね、うん、きっとこれがある程度25とかぐらいだったらきっとみんな、うん、私も変わっただろうし、うん、向こう側も受け取り方が変わって、うん、みんなもうガツガツ頑張りたいって時に、うん、そういうふうに私だけだったので、うん、まあ、それも仕方ないなと思いながらも、で歌が4年ぐらい目の時に CD デビュー、はい、CD か、 CD です、 CD になって、はい、CD デビュー、その前にルーちゃんが出してるのかな、はい、風間さんは結構デビューしてすぐだと思います、うん、すぐに出したんだ、はい、都会の流星出して、はい、それがあるんだけども、うん、ケイちゃん出てなくて、その4年後ぐらいのその何人か経営者変わった時に出すことになって、はい、初めどうだったの？いや、嬉しくない、嬉しくないですよ。でも私が出した1年ぐらい立ったらもう尾崎もプラムも出してたので、うん、そうそう、ちょっとほどしますよね、あ、出すだけじゃないみたいな、あ、そっかそっかそっか、みんなも出すきっかけになったっていうのもあるから、うん、それでちょっと和らいだっていうか、はい、初めでも出すときは嫌な感じ、いやでしたね、なんか、うん、それ歌もそんなに上手くもないし好きでもないのに、うん、でも上手かったよね、上手くない、あのレコードっていうか CD 聞いても全然下手じゃないよね、大丈夫です、ルーちゃん上手かったからさ、そうなんです、風間さんは
もう本当にアイドルじゃないですか、うん、可愛らしいし、うん、歌もうまいし、うん、でなんか踊りとかも上手、うん、ね、色っぽいし、うん、そういうタイプじゃなかった、何でもできるじゃないですか、でおしゃべりも上手だし、うん、だけど私何にもできないのに歌なんか出しちゃって、うん、もうでそうやってなんか歌詞に出すといろんな仕事が、うん、また増えそうですね、もうそれもちょっとなんか辛かったというか、そうだった。でも売れたよね。そう。カラオケにも今でもカラオケあるよね。売れてないんですけど、なんか魅力わかんないですよね。うん、カラオケで、うん、あの歌うと入るんじゃない？まだ一回もらってないんですけどね。あれって作詞家の人、作曲家の人、歌い手さんに本当は来るっていう話ですよね。うん、でもない。どっかで止まってんのか。止まるもんなんですね。ギャラは止まるもんなんです。そっか。でも CD 出して、あれって前女みたいにリングの上で毎日歌ったの？あ、歌わなかったんだ。あ、歌わないですね。出す時だけデビュー、うん、デビューっていうかその発売日の時だけで、うんうん、ほとんど歌ってないですね。え、それは歌わなくしたの？で、嫌だって言ったの？いや、そんなことはないですけど、うん、歌わなかったんだ。 JWP ほとんど、あとなんかそのちょっと大きな大会とかの時は歌ったかもしれないんですけど、うんうんうん、基本はその発売日の時だけで、1回だけで。あ、本当に？はい。じゃあそれあんまし発売するとこはないじゃん。はい。ってことは本当にもうレコードショップで、あの当時ってレコードショップで買ってくれる人しかいないってことだよね。はい、そうですかね。まあ売店ちょっと置いてあるくらいだと思うんですけど。一応あの、はい、J のジャパンの売店には置いてあったんだ。はい、と思います。はい。で、いつも売りもしてたの？手売りっていうか、あのその試合が終わった後に売るとかっていうのは。試合終わった後、そうですね、うん、サイン会みたいな感じで、はい、ね、歌えばよかったのね、じゃあね。いやいやいや、もうちょっと嫌だって言ったかもしれないね。もうちょっと嫌ですって言ったかもしれない。そうかそうか、じゃあ本当に会場に行ったら試合だけだったんだ。はい、で CD 何枚出したの？1、2、3、4枚ぐらいかな。すごい。初めバーンってやっぱ売れて、多分、うん、なんかそのレコード会社の人は、うん、売れても売れなくても3枚は出るから大丈夫だよっていう感じで言われて、だから多分その3枚、うん、でもそのもう一個、もう一個は全然違う、もう何年か経ってから、あ、全然違うところで出したんだ、はい、すごい。え、それもジャパンにいる時に？それは JWP だと思う。 JWP になってから、はい、あ、じゃあその後もじゃあいろいろ芸能の仕事は続いてたんだね。全長、うん、はい、もう絶対に出したら毎日歌って売る、はい、流れ作業のように必ずそれをやるっていうね。自分の中ではでもやっぱしプロレスラーとしての位置的には満足はしていない。そうですね、うん、なんだかんだってうちもジャパンも結構早いうちに解散しちゃったので、でその時にはもうプロレスはできないと思ってたので、うんうん、ジャパンじゃなくて JWP と LL に分かれることになった時っていうのは、はいはい、JWP を選ぶっていうか、はい、選ぶってこと、私の選択は JWP しかなかったので、そうなので、その普通に JWP に、うんうん、はい、ジャパンがじゃあ解散みたいな感じになって、はい、解散みたいになって、多分次の日か次の日ぐらいに、うん、多分事務所から集合がかかったと思うんですね、うんうんうん、それでなんかあのジャパンは解散しちゃったけど、うんうん、グッズの方で会社がまた別にあって、うん、そこで少しお金が残ってるから、うんうん、これであの新しい団体を作ろうと思うみたいな話になって、うんうん、でその時に、まあ、会社の人はどう思ったのか分かんないんですけど、まあ、あのその残ってやる人と辞めたい人といると思うので、うんうん、って感じ で私はその他に別にやることもなかったので、うんうん、まあ、残りますという形で残って、うん、その残った人たちが JWP の、あ、そうなんだ、はい、じゃあそこにもう残るしかなかったね。残るしかなかった。できてなかった。その時にはその LL っていうのはなかったです。なかったんだ。その、まあ、LL さんに行った人たちは、うん、まあ、辞めるという方た人たちはもうその部屋から出ていく感じで、うんうん、残っている人たちがあのそのジャパンで残った JWP の、うん、JWP で、うんうん、その後から LL ができた時に、はい、そっちにもできたんだっていう、こうやっぱジャパンの中から別れた感じになっちゃったから、そういうのってもう全然かん、あの関係っていうのなくこっちに残るっていうことはもう決まってた、うんうん、なんかもうそれも本当もどうか分かんないですけど、うん、なんか新しい団体ができるんじゃないかっていうその噂みたいなのはあったんですね、うんうんうん、
ただ、まあ、私のところには誘いも来てないし、うん、お話も来てないし、それも本当かどうかもわからないし、うんうんうん、ただ私は純粋にまだプロレスができるっていうんで、うん、本当やめちゃおうかなとも思ったんですけど、うんうん、このまま、うん、だけどなんかまだ中途半端って言えば中途半端だし、うんうん、でたまたま座った席の隣に尾崎がいて、うん、で私ちょっとぼーっとしててみんなが立ち上がってさーって出て行って、うんうん、その結局 LL の人たちが出て行ってるのを見た時に、うんうん、何何と思って、うんうん、したら尾崎がお前ここにいればいいんだよって言われて、うんうん、あそうなんだと思って、うん、ここにすごい、そう、それで残ったのがその、まあ、マリちゃんだったりチエちゃんだったり、うんうん、私尾崎だったり、うん、あと若い子が何人かいて、うんうん、本当に人数は少なかったから、うん、こうなんで働きできるのかなと思ったんですけど、うん、でもあじゃあその尾崎の一言でここにいればいいんだよっていう助言、ね、助言っていうか、うんまあ、その一言で、うんうん、もう決まった感じだった、ね、あここにいればいいんだっていう、うん、ボートしてたからなんかもうなんか尾、うん、崎もすごいね、そこで言ったんだね、ちゃんとね、尾崎ちゃんと聞いてたのかな、尾崎にボートしたのかもしれない尾崎に今度聞いてるんですけど、あん時ボートしたのって絶対たときれいな尾崎なんか話なんか聞いてた絶対にかでそこで残ったのがじゃあ、うん、ジャパンで、はい、ずっとそこからやっていくんだね、うん、その LL とジャパンで別れた時って、はいはい、あの仲は悪いわけではなかったんでね、その後にこうお互いにやっていくわけじゃない、